はい、毎度ホーム 221B の渡辺です。皆さんお疲れ様でございます。さあ今日はですね、ゲームマーケットゲームマー2020春で買わせていただきましたボードゲーム、こちらでございます。バーン、パサの遊び方編ということで、まあルール説明インストをしていきたいなと思っております。明日にですね、こちらのパサのプレイ動画をですね、僕渡辺と、山田さんで遊んでいるものを上げていきたいかなと思っております。今日はルール説明遊び方のみとなっております。さあこちらのパサはですね、販売元がですね、販売サークルがですね、ダイナゴン製作所さんから販売されているボードゲームでございまして、2人用のゲームでございます。でプレイ時間5分からとなっているんですが、正直5分で終われないかなり熱い戦いになっております。明日のプレイ動画もちょっと長めにはなってるんですが、ぜひ見ていただきたいんですね。でこちらのパサ、後ろのキャッチコピーが本当に素敵で、ここ見てください。頭脳でねじ伏せるか、いや運で勝ち取るかとなってるんですね。そうなんです、まあ、サイコロが入っているので運も非常に大事なんですが、運だけでも勝てないし、頭、実力も非常に大事になってきます。でもやっぱり運も大事。もう両方がせめぎ合う、めちゃめちゃ面白いゲームなんですね。まあざっくり言っちゃいますと、こう、アブストラクト系のゲームでございます。まあチェスとか将棋とかに近くて、まあ各自ですね、キングを持っていまして、そのキングを取られてしまったら負けという非常にシンプルなんですが、もうめちゃめちゃ面白いです。チェスとか将棋好きな方絶対ハマると思うんですね。それに運の要素が混じってきたボードゲームになっておりますので、こちらのパスはめちゃめちゃシンプルな遊び方になってますので、今日は遊び方編ということでルール皆さんでね、一緒にチェックしていただきたいなと思います。はい、では早速ね、こちらパサの遊び方を説明していきたいなと思います。さあこちら箱をどかしてみると、はい、このようなものが入っておりまして、このパサはですね、二人用のゲームでございまして、青陣営と赤陣営に分かれて戦うゲームとなっております。で、ルール、まあ、勝ち方は非常にシンプルでして、まあ、それぞれの陣営ですね、こちら、めちゃめちゃ可愛くないですか？こちら、キング、まあ、王様がいるんですよ。なので、相手のキング、まあ、王様をですね、チェスや将棋のように、先に取った方が勝ち。という非常にシンプルなゲームとなっております。ただ、チェスと将棋とちょっとだいぶね、シンプルで簡単なところはですね、チェスとか将棋ってこの駒ごとにいろんな動きをすると思うんですけれども、このすべての駒ですね、同じ動きをします。この王様でさえも普通のこの雑魚と一緒の動きをするので、めちゃめちゃルールも覚えやすいかなと思います。で、こちら、駒、普通の駒が10個とキングが1個っていう内訳になっておりますね。で、盤面は横が5の縦が7になっております。で、こちらが初期配置ということですね。で、こちらプラス、こちらのダイスボードというものがあります。こちらはですね、ゲームを始める前に各プレイヤーに配ってください。一つずつですね、同じです。1から6が書かれております。で、プラス、サイコロが4つ入っております。普通のサイコロです。1から6のサイコロなんですが、このサイコロをですね、2個ずつ、このように配ってください。はい、これで準備は完了です。で、どちらから手番を開始するかっていうと、まず最初ですね、せーので、2個ずつ各々振ります。はい、振った結果、こんな感じでした。はい、4と2がこの人出ましたね。4と2なので、出た目のところに置いておきます。ダイスボードに置きます。そしてこの人は6と2でした。はい、こんな風に置いておきます。で、スタートプレイヤーは、この出た2つの合計のサイコロの合計値が小さい方から始めていきます。こっち4と2です。こっち6と2なので、こっち赤プレイヤーが今回先手ということですね。はい。で、この場合、もし足した数字が同じだった場合は、より小さい出目を持ってる方から始めていただくということになっております。まあ、一般的には、普通には、基本的には、数字が小さい方からスタートですね。今回赤プレイヤーからのスタートになりました。さあ、ではですね、手番になりましたら、このサイコロを使って、この駒たち、自分の駒たちを動かしていきます。で、手番になりますが、どっちのサイコロを使うかっていうのを選ぶんですね。今、赤プレイヤーは2か4かを選べます。はい。では、赤プレイヤー4を使って動かそうと決めました。はい。そしたら、この4マス動けるということなんですね。この出目の数はそのマス分動けるということなんです。で、プラス、こっちね、ちょっと見ていただくとわかるかなと思うんですけど、4のところってこの黒色になってるじゃないですか、背景が。なので、
4を選んだら、まあ、2か4か6を選んだ場合はですね、黒マスに置かれているコマしか動かせないんですよね。はい。なので、赤プレイヤーが今回動かせるのは、これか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 これになってくるんです。黒マスに置かれているものを動かしていきます。で、4動かします。じゃあ、これを動かしてみよう。1、2っていう感じで動かしました。で、このパサ、まあ、お分かりかなと思うんですが、斜めに動かすことはできません。はい。2って動かしました。で、このパサの面白いところは、1回の手番でいろんなコマを複数、合計4になるまで動かすことができます。そうなんです。なので、2って動かしたら、ここの黒マスのところを3、4、こういう風に動かすことも可能です。で、このパサの面白いところなのに難しいところが、絶対に4動かさないといけないんですよ。マックス4とかじゃなくて、絶対に4動かす必要があります。余らすことができないんです。ここがね、後半結構悩みどころになってきて面白いところなんですね。そうです。つまり複数のコマでもいいので、1個のコマでもいいので、合計出目分を動かす必要があります。で、あと、盤面の色にね、白と黒気をつけて動かします。では、こんな風に、他は動かして手番を終了しましょうか。1、2、3、4って感じですね。で、この使ったダイスはですね、振り直します。はい。で、5が出ました。で、5のところに置いて、これで赤手番は終了です。さあ、次、青プレイヤーに移ります。さあ、青プレイヤーは今、2か6が出ておりますので、どちらか選びましょう。まあ、パサね、どうなんでしょう。僕もちょっと何回かやったんですけれども、出目が大きい方がやっぱりまあ強いは強いかなって感じがします。なので、6を使ってみましょうか。はい。6も黒なので、黒色の、マスのものを動かすことができます。じゃあ合計6なので、僕、青プレイヤーは、1、2、で、3っていう風にして、この相手の駒を取り除きましょう。相手の駒を取り除くのは非常にシンプルです。相手の駒があるところに移動すれば取り除くことができます。さあ今、1、2、3で取り除きました。で、このパサの非常に大事なところなんですけれども、1回の手番で相手の駒を取り除けるのは、1個までです。1個までです。そりゃそうですよね。これで6出てるから一気にバーって取り除けまくったらだいぶ強いので、1回の手番で相手の駒を取り除けるのは1個までです。これ覚えておいてください。はい。で、1個取り除きました。で、かつ、この今取り除いたこいつは、もう動くことがこの手番ではできなくなります。はい。これも大事なルールですね。はい。取り除くタコマ動くことができなくなってしまいます。さあ、1、2、3なので、僕はあと3残ってるわけですね。青プレイヤー、あと3が残っています。さあ、黒のところから動かさないといけないので、まあ、4、5、ね、本当は6と行きたいんですけれども、1回の手番でね、取り除けるのは1個までで、ここ気をつけてくださいね。で、4、5と行きました。じゃあ、どうしようかな。じゃあ、6としましょうか。はい。ここで新たなルールが出てきました。そうなんです。このパサはですね、自分の駒が、相手の駒じゃなくて、相手の駒にいるところに移動したら、まあ、取り除くっていう形になってしまうんですけれども、自分の駒があるところに移動した場合は、このように、二段に重ねることになります。さあ、この二段になるとどういうメリットがあるかというと、これ面白くて、このサイコロって出目ごとに、色が決まってますよね。動かせるマスが決まってますよね。白とか黒が決まってます。ちなみに、1は一番数字が弱い代わりに白でも黒でも動かせるということになってるんですね。さあ、二段になるとどういうメリットがあるかと言いますと、なんとですね、色関係なく動かすことができるんです。だから、今この二段になりました。そしたら、ここ白マスですよね。白マスなんですが、6とか、2とか4とか6を使って動かすことができるようになってしまうんです。このパスはこの2段になるのが非常に強いんです。ここが面白いところですね。そうなんです。2段になると色関係なく動かすことができます。で、2段になったんですが、2段になったやつはもうその手番ではこいつは動かすことはできなくなります。2段になったやつは動かせなくなります。で、ちなみに2段になるのは1回の手番で何個でも作ってもらって大丈夫です。何個でも作ってもらって大丈夫なんですが、二段になったやつは次の手番から動かすことができるようになります。これを覚えておいてください。さあ、では6を使いましたので、青プレイヤー振りましょう。はい、2が出ましたね。2が出たんですが、僕今もうすでに青プレイヤー2を置いてます。この場合は、こういうのはダメです。
なので、もうすでに今持ってるやつが出たら振り直してください。はい、まずは出てましたけれども、はい、4ですね。こんな感じです。これで青プレイヤー終了です。さあ、では赤プレイヤー行きましょう。次、2か5ですね。じゃあ、赤プレイヤー白の5を使って移動させていきましょうか。さあ、もちろんね、もう序盤からキングを動かしていくのもありなんですが、キング非常にね、動かすのが難しいゲームになっております。さあ、5ですね。どうしましょうかねってなった時に、まあ普通に1、2、白なので3、4。じゃあ、白マスで最後の5で攻撃して終わりっていう感じにしておきましょうか。はい、そしてまた手番が終わったら切り直しですね。まだ5が出ました。はい、こんな感じ。で、次また青プレイヤーの番なんですが、まあこれをですね、繰り返していきまして、キングを先に落とした方が勝ちなんです。さあ、ではもう少し補足させていただきますと、この2段のキューブ、ね、非常に強いと思います。色関係なく動かせるんですが、2段のキューブが相手から攻撃を受けた時どうなるのと思った方いるかもしれません。ここをご説明しておきたいなと思います。じゃあちょっとここを例に出していきたいんですけれども、ちょっとね、一旦まあ基本的にはルールは終わったのでちょっと省きたいなと思います。必要なとこだけ見た方が分かりやすいかなと思いますので、ちょっとどかしますね。もうね、終盤本当にね、結構こんな非常にシンプルな盤面になってきて、かなり熱いの戦いになってくるんですけれども、じゃあ例えば、今、こうしましょうか。こういう状態でした。はい。赤プレイヤーがいます。で、青プレイヤーの2段がありました。で、赤プレイヤーが、この2段の青に攻撃しました。そしたら、イメージとしては、上キューブが、一マス後ろに下がります。はい。そして、下段のキューブが取り除かれるっていうイメージです。こういう感じです。もう一回いきますよ。二段のキューブを攻撃したら、上キューブが後ろに下がる。そして、下キューブが取り除かれる。このイメージです。で、ここなんですが、例えば、青プレイヤーのこの2段の後ろに、まあ、自分の青の駒でもいいし、まあ敵の駒でもいいんですけれども、このように2段のキューブが何かしらの形で挟まれていたら、この状態になっていて、敵から攻撃されました。そしたらこのパサ、2段のキューブ非常に強いんですが、2段のキューブのデメリットでもあるんです。ここ面白いですよ。攻撃されました、2段のキューブ挟まれた状態で。そしたら、2段もろとも一気に取り除かれてしまいます。挟まれたら一気に取り除かれてしまうんです。ここが二段のキューブの面白いところでもあり、気をつけないといけないところです。ちなみに、この端の盤面は壁というイメージなので、ここで攻撃されても、はい、二段取り除かれてしまうということになってしまいます。で、さらにもう少しだけ補足させていただきます。ちょっとだけね、ここがパサのほんのりちょっとだけややこしいところなんですけれども、例えば、この青プレイヤーこうですよね。赤プレイヤーってこういうイメージかなと思うんですけれども、赤プレイヤーがこっちから青プレイヤーを攻撃しました。青プレイヤーこっちですよ。自陣はこっちですよ。赤プレイヤーの自陣はこっちです。で、赤プレイヤーがこっちから2段を攻撃したら、イメージとしましては、先ほど同様、上キューブは後ろに下がるんですが、こっちに下がるんじゃないんですよ。あくまで自陣側に下がってください。攻撃方向はこっちなんですが、攻撃された場合は自陣っていう考え方をするので、自陣側に下がって下キューブが取り除かれる。これ間違えないでくださいね。はい。あくまで自陣側に下がる。やってるのはこの方向っていうので覚えておくのが非常にわかりやすいかなと思います。はい。で、ちなみにもう一個だけ少しややこしいのが、ちなみにね、これなので、こう攻撃したら、まあ、こう下がるというお話はしたかなと思うんですけれども、この場合の挟み込みはどうやってやるかっていうと、結局青キューブってこっちに下がるわけじゃないですか。なので、そうね、こうならいいかな。ここで挟み込んでも意味がないんですよね。はい。下がる方向で挟み込まないといけないので、なので、イメージとしては、二段取り除きたいのであれば、こう挟み込まないといけないです。はい。で、こいつで攻撃しました。はい。そしたら、上キューブ、下キューブはまあ取り除かれますよね。で、上キューブが本来下がる場所にもういるので、取り除かれるっていう形です。
そうです、この方向で常に考えるっていうのがちょっとだけねややこしいところではあります。であと最後少しだけね、まあ、ややこしいのがちょっとプレイ動画の方でも一回だけ間違えてるところがあったんですけれども、こちらから赤キューブの自陣、こっちですね、赤キューブがこっちから攻撃した場合ですね、はい、こっちから攻撃した場合どうなるかっていうと、攻撃します。そして下キューブはまあ取り除かれます、やはり。で青キューブの自陣側に下がるので、わかりますかね、イメージとしては青キューブこっちですよ、自陣が。攻撃します、下キューブは取り除かれる、で自陣側に下がるので実質入れ替わるっていう形になります。ここちょっとだけややこしいので注意してくださいね。もう一回いきますね。赤キューブが攻撃する、下キューブは取り除かれる、そして青キューブの自陣側に下がる、まあ、実質入れ替わるっていう形になります。のでここだけ注意して、このパスやっていただけるとまあ、わかりやすいかなと思います。そうなんです。常にこの方向で2段無キューブを取り除いたり、攻撃したりするときは考えてやってください。まあ、パサの基本的なルールはこんな感じです。もう非常にシンプルなチェスト、将棋が好きな方はめちゃめちゃハマるかなと思います。で、山田さんもですね、言ってたんで、プレイ動画で一緒に遊んでいく山田さんも言ってたんですけれども、2、3回目以降がめちゃめちゃ面白くなってきます。初手だとね、結構、気が抜けてね、結構、なんていうかな、あまりね、こう、兆候にもならなくなってきてたので、運のところもかなり強かったんですけど、2、3回目からかなり熱い戦いができるようになってきますので、ですね、こちらのパサのプレイ動画上げていきたいなと思いますので、めちゃめちゃ僕大好きなゲームの一つになっておりますので、明日のプレイ動画もぜひチェックしていただければなと思っております。まあ、スイートだね、1、3、来ましたね。見えた見えた見えました。いただきます。あ、でも弱いんがもう動きたくないな。危ないね。お前はそういうところあるやろ。